ただ問題はね、この辺から雑魚数匹が強化されたやつになった気がするから、力押しができなくなるような気もする。ダメージ取らないとどうしようもないからね。大量の雑魚の方が正直に楽なの。ただちょっとやっぱ敵が強くなったように量が多いから、ピエルのレベル上げをするとちょっと危ない。まあ、なんとかこの5フロアをクリアして止めよう。体重が足りん。バマッカーみたいなの速すぎる。どこを見ておれ。そこ強い。通常攻撃の一発はその威力だよ。これは何？属性変更。骨だからダーだね。めちゃくちゃ痛い。骨系はダーが効くんだよ。どこを見ておれ。背中が弱点で弱点だったらそこは弱点だったら背中を。あーなるほどね。こいつの残る火の玉が全部こいつに倒せるから。実は相性はいいね。まだちょっとダメージがやばい。あ、そもそもダメージ倍最高ぐらいになる。超ダメージ投入。この炎のダメージはやばいけど、まあ多分最後に。お、薬物水晶。これは欲しかったやつじゃないか。まあちょっと今日は、ね、米を刈らないといけないのでここまでです。さあまあまあ来年になるともっと強くなるし、ね、
択いくかな。まあ少ないからすぐ終わるんだけど。47か、もう1年はかかるか。祈るほど、神戸を垂れる稲穂かな。さあ、ここらで。これ丸連打するとカッパに任せちゃうんで。カッパに任せますか。はい、くらい聞いてほしいな。聞いてくれたっけ。まあ少ない端っこのね残ったやつ。お前たちが一番でかくなったはずだ。十分じゃろ。ははは、全部わしのものじゃ。ただいま。お、体力の粉に満腹の粉もいいね。次は朝掛けじゃ。朝掛けじゃ。朝掛けじゃ。雨降ってる。てか少ね。驚きの少なさ。十分じゃろ。乾かないかもしれない。なんかずっとね、田植えもんがいねえから。田植えもん晴れにしてよ。田植えもんにそんな能力はない。何か食べるますか？もう玄米飽きたね。おめえ玄米しか食わねえな。そう、技の一つぐらいは欲しいが。お、ウサギ肉、ウサギを食えば技が増える。これから毎日ウサギを食おう。ここは守備力アップに体力。31、焼き飯でも高いんだよな。醤油に白米、油。しかし体力も欲しい。いただきます。また雨だね。やめやめやめ、やんだ、はあ、やんだ、帰れ。違う、やんだよ。始めるさ。明日は晴れ 100%。 いや違う、これ明日じゃないな。今日終わったら片付けてから終わるかな。それでは、これ一応帰るんだよ。行ってきます。行ってくる。行ってくるよ。行ってきゃ。返せるんだよね。だから明日晴れにしなきゃいけないときは田植えもんを返せばいいんだよ。さあ今日で200回到達できるでしょうかと。まあできないでしょうね。敵強いし。あれ？どこを見ておれ？ちょっとすごいじゃん。最後だけだ。ちょっとが楽だね。こっちよ。行くぞ。行くぞ。もらった。と。それ。と。こういうね、標準持ち寄りが大量に来るところも、ね、楽。と。標準持ち寄り。してるわけじゃないですよ。ほぼ強靭と貫通できる。通常攻撃1だな。無理かな。もう無理かな。どこを見ておれ。こっちじゃ。さすがに1はちょっと。こっちよ。
カウンターをさらに無理やり無視にする。圧倒的強靭削り。楽勝。もう大量の雑魚は本当に楽勝になった。そのせいでね、戦い方が今ちょっと大味になりすぎて逆にきついかも。火力が足りなくてもね、戦い方さえしっかりしてダメージ食らわないわけだから。逆にこういう大量の雑魚はどんなに頑張っても誰かの攻撃は食らっちゃうことが多いから。笑えるダメージやめて。ああいいな、死んだらいいんだよ。こんなこれでも食らえた。何そのバグだって。まあ初めが死ぬ気満々だったからいいんだけど、そしたら完全回復が始まるからね。弱点チェック残で弱点チェック。違うね。ポツ。違う。あ、弱点だ。弱点で1。何？弱点で1。何？デペキ高いんだよね。でもまあそろそろ 20%。 今弱点赤色だったのに1だったんだよな。それだったらもう何にもせずに弾きながら威力を上げ続ける方がいいのかもしれない。まあ最終的にはこれ全部マックスにするんだけど、全然ダメージが入る。全然ダメージが入らない。どうしよう。それ。腰で固めながら戦うか。どこを見ておれ、どこを見ておれ。どーい、こっちじゃ。行くぞ。甘い、こっちじゃ。どーい、それ。そこ、やっか。痛いね。どこを見ておれ。どこを見ておれ。もうちょっと危ない。ダメージが飛んだね。こっちが。
メージがどうダメだなこれ勝てないどこを見ておれ苦労しても実りがなさすぎるどこを見ておれちょっとパターンが分かりやすいじゃん勝ったことはないんだけど見つった瞬間に苦労が全て消滅する戦いを繰り返すのは辛いよあかけようわ一致してダメだこりゃねご覧のように今の一発のミスで食らうダメージこんなに食らうのにこっちの攻撃は見るっていうちょっとやってられないねなんかダクトで俺曲縛りしてるみたいな感じになるからさこれ多分カウンターなんだよ回復があるんだこっちじゃまったくダメージ入らないからこっちじゃどこを見ておれそれいけこっちじゃどこを見ておれどこを見ておれこの辺の攻撃一発食らわれるから死ぬかちょっと割に合わないほらスマブラで言うとダッシュ攻撃一発食らっただけで負けるような状況だからやってられないで起き上がり攻撃の食って食らったら負けとかフェアじゃないフェアじゃどこを見ておれほらスパーマ状態で攻撃一発食らったら負けだこれはちょっとやってられないねあばよー乾いてる乾いてあそうだ金しかに新しい武器は作れるなんてハードなんだ十分に干せると思うそこに米はないからいくぞなんかここ超楽だからね我が友、心得の機会に脱穀するぞ一瞬だもん終わり終わったわあっという間じゃ心は恐るべしダーリーダーリーご業績がいっぱいじゃうんこもいっぱいゴミすり水車使ってね寝たら終わりもう仕事終わってんな変わりすぎだわいないもう火を落としてやるじゃない俺は犬湾でも撫でとこういい子じゃよしよしパターンめじゃあ気持ちよかろういい子じゃよしよしいい子じゃふわふわじゃやっぱふわふわじゃふわふわじゃ3パターンだねじゃあ気持ちよかろうここではないのかここではないのかここではないのかあれあれ100パターンぐらいでしょねここ
ここではないのか。もしくはあの猫によってパターン変えるとかね。5種類いるんだから1人3パターンの15パターンぐらい用意してほしい。あと脱穀町、食事が終わってパラメーターが増えたらもう一回シマルに挑戦して、無理だったらあっち行くかな、都に行くか。なので何か食べるマスか。今日は食事をしなければ。体力80、何がそんなにいってんだ。熊肉か、それも25だね。なんだ、焼き飯、焼き飯がでかいね。玄米、ん、干し柿、そんなに守備力増えるんだ。じゃあ水を水なしで食うの結構大変だけどね。でここ技だね、技。おお、完璧じゃねえか。よし、それじゃあ、ちょっと贅沢なもん食うから、そもそも勝てない気がするんだよね。これ食わない方がいい気がする。